日月美和です。日本画を描いてます。和紙に岩絵の具で花を描いてます。一回この花びらを描き起こしているんですけど、この下絵の通りに上に絵の具を重ねていくと、花びらの重なりがもともとどういう意図で描いてたかが全然分かんなくなっちゃうんで、どっちの花びらが上かとかを見ながら描かないと奥行きとかが分かんなくなるんで、形を照らし合わせながら描いてるみたいな。塗る筆と、そのままだとちょっと濃いというか強いので、ちょっと取って弱くする筆みたいな。淡い感じが出てるのは、その太い方の筆でですかね。そうですね。なんかちょっと余分なところの水分を取ってるみたいな。端が濃くて真ん中ちょっと薄いとか、こういうなんかちょっとそういう感じに描きたくて、全部を濃く塗っちゃうとペタってなっちゃうんで、こう薄い花びらなのであんまりベタ塗りをしたくなくて使ってる感じですかね。陰影っぽく見えてるんならいいなぐらいですかね。つけようと思ってつけてるというよりは、そうですね。どちらかというと画面上の濃淡を自分は意識して描いてるんですけど、全部が濃いよりは薄いとこ濃いとこある方が花びらのなんていうかな、ひらひら感が出るというか、結構こういう桜とかボタンとか芍薬とか薄いやつはとにかくもう薄く描きたいっていうのをなんとなく思ってるかもしれないです。なんか派手にポテッと描くこともできるじゃないですか、やろうと思えば、それはやろうとか思ったことあったりするんですか？なんか昔は多分もっと強いの描きたくて、私が描いてる絵って私本人を見た人がすごく私らしいって言うんですよね。なんか私が描いてそうな絵を描いてるって言われるんですけど、でなんかそうじゃなくて、この人がこんなん描くんやみたいな強いかっこいいのっていうかを描きたいなって思ってた時期もあったんですけど、なんかそういう意識で描こうとしても仕上がった作品を見た方がなんかみやちゃんが描くやつはいつも本当に優しいね、淡いねみたいなのをいつも言われるんで、多分私が意識して描いてもそんなに一般的に見てめちゃめちゃ強いにはならないっぽくて、無意識のなんか描き癖みたいなのがもしかしたらあるんかもしんない。写実的に描きたいからそうしてるんですか？そういうわけではない。そうですね。写実は一切目指してないですね。どちらかというと。多分私は写実が絶対できないタイプで、油絵やってた時とかに、写実を描きたくて頑張ってみた時期があったんですけど、ダメですね。なんか、写実を求めるのはもう結構前に諦めて、なんていうかな。伝わればいいっていうルールにして描いてるんで、らしさが出るっていうのを一番意識して描いてるかもしれないですね。ちょっと一瞬撮ってもいいですか？はい、すいません。本当に些細な、なんか一個の作品が出来上がるまでの制作過程を今は動画で撮ってますけど、10年ぐらい前か。ちょっと塗っては写真撮って、ちょっと塗っては写真撮ってみたいな、制作過程を自分の中で保存してたんですよ。それを写真、スライドショーにして、動画にして、家族に送ったら、なんかあんたすごいやんってなって、で、その家族が他の友達に娘がこんなん書いてんねんって送りまくるのに、なんかいちいち動画を送るんやと、なんか重いしめんどくさいから、みんなが見れるようにしてくれって言われて、じゃあ YouTube に上げとくわって言ったとこから始まりですね。それでもどれぐらいやってるんですか？その多分一番最初の動画を上げて、それが多分15年なんで10年ぐらいですかね。多分。ですね。でも、それは全然本格的にじゃなくて、たまにスライドショー、BGM つけてあげるだけみたいな
感じだったんで、その頃はメイキングばっかりで、技法講座みたいなのは全然やってなかったんですよね。技法講座やりだしたのは、20年からですかね。はい、ありがとうございます。これから葉っぱと花を描いていくんですけど、その葉っぱをこれから色入れていくのにちょっと、影っていうんじゃないけど、当たりをつけるためにちょっと一旦黒で葉脈とかの感じを入れていく作業ですかね。この後また色重ねるんですけど、睡蓮の葉っぱって微妙にデコボコしてて、言ったらこの線のところが大きめな脈が来るとこなんですけど、その葉脈に沿って微妙にボコボコしてるんで、なんとなくその葉脈があることによってできる陰影感みたいなのを描いてる。全然意図してなくて昔からやってたんですけど、なんか最初に陰影感とか、ここら辺が沈む色とか、ここら辺明るくなるとこみたいなのをつけとく方が後の作業がこう迷いにくいんですよね。それを後になってなんか YouTube でなんか見た方が、この人グリザイユやってるみたいなを言われて、でグリザイユってなんやねんと思って調べたら、なんかそういう多分今主にデジタルで言われてる言葉だと思うんですけど、先に影入れて後から色のせるっていう塗り方をそういう風に読んでるっていうのを知って、なんか無意識でグリザイユ的なのをやってるらしいんですけど、なんかそのコメントで言われて知りました。変な話、私が果たして植物が好きなのか、花が本当に好きなのかとかもあんまり正直分かってなくて。で、お花昔から、祖母が花好きやったんで、家でも祖母と一緒に花育てたり、土いじったりとかよくしてたし、で、実際、華道のお花のお稽古とかも、もうずっと通ってたりして、お花にめちゃくちゃ多分人より触れてきた人生やったと思うんですけど、それでも私花好きなんかなってずっと思ってて、割と当たり前に身近にあるもので、そこに対して特別な感情を逆に持ったことないみたいな感じやったんですけど、なんかこれが意外と絵に描くようになって、特にもう何年も描いてきて最近になって、多分個性がはっきりしてるから好きなんやと思うんですよね。人を見てると、あの人なんでこんなことするんやろうって、なんでああいう言い方するんやろうって、相手と自分を同じ測りを持ってる人間ってつい思っちゃうんですけど、私ならああいうことせえへんのに、なんであの人ああいうことするんやろうみたいな。それが当たり前なんですけど、こと花とかになると、そりゃこの花とあの花違うから、この子にこんだけ水やったらそら枯れるわなみたいな、なんか当たり前にそれぞれの答えが違うっていうのを、なんか本当に当たり前に感じれるので、なんか結構見てたり触ったりしてると、なんか私にとってはいいのかもしれないって最近思うようになって、でなんか割と素直に、花とか植物好きかもしらんなって最近なりました。火炎木っていう植物の花を描いたものなんですけど、漢字で書くと火炎木って本当に火の炎の火炎に木って書いて火炎木なんで、その名前の通り結構本当にこう火が燃え上がってるみたいな形のちょっと変わった花で、なんで今回これを描いたかなんですけど、私が今年で画業10周年なんですよ。10年前の2015年に日月美和として初めて個展をしたんですね。でその時にもその個展のメインの対策として同じ火炎木の花を当時描いてて、10周年の
個展やるっていう時に、自分的にはこの10年振り返ってのなんかこう思い入れのある花を描きたいって思って、まあ他にも何度も描いてきた大好きな花とかいっぱいあるんで、何を描こうかなっていうのは考えたんですけど、初個展で描いて以来一回も描いてない火炎木、なんかあの時の自分と10年経った自分、今もう一回描いたらどうやろうっていうのをなんか自分でちょっと見てみたくなって、で同じモチーフをもう一回描いてみようって思って今回火炎木描きました。火炎木だからこう燃え盛ってて火の粉が散ってるみたいにちょっとしたかったんで、この白とか砂子でちょっとキラキラを散らして描いたっていうのと、あとここ下が半円になってるんですけど、半円になってるのは仏さんの後輩みたいなイメージで、ちょっと装飾のある美しい背景みたいなのを描きたいっていう気持ちがあって、銀箔、さっき描いてた桜にもその銀箔付きの部分貼ってるんですけど、その銀箔をいぶしてちょっと金属っぽい風合いというか色をつけて、でその箔を貼ってますね。なんでちょっとめちゃめちゃメタリックな感じになってると思うんですけど、もともと綺麗な銀色ですね。水平絵の具なんですけど、自分的に可愛くしたくて、ちょっとシールとかを自作で作ったやつですね。箱とか作りました。私はよく最初に水平絵の具を流してこう画面の下地を作るんですけど、絵ごとにこういう感じに最終仕上げたいからこういう感じの色にしようっていうのがなんか決まるんですけど、いやどうなんやろ、最終的にそれで合ってるんかどうかは自分でも分かんないですけど、なんとなくこの絵はこの色かなみたいなのを水平絵の具の中で選んで巻くんですけど、にじみを作る感じになるんで、結局絵の具がどう動いて乾くかが運次第なんで、時々、このにじみ本当に最高やわっていうのもあるし、よほど気に入れへんやつは普通に破って貼り替えるんですけど、そこまでいけへんかったらいいんですけど。はい。にじみっていうのは、はい。結構やっぱりによってはこだわる部分なんですか？なんかこれ最終的に黒い画面になるんですけど、黒背景よりその白い明るい感じの絵描く時の方がこだわりますね。黒い方は結局ほとんど隠れて黒くなっちゃうんで、この桜のやつも本当は周りも全部にじみやったんですけど、真ん中のとこしかちょっと見えないので、こだわりではあるんですけど、ほとんど隠れてますね。それは黒く塗っちゃうと、そのにじみっていうのはもう跡形もなくなるものなんですか？うっすら見えるぐらいですね。完全に消すとことうっすら見えるとこと分けて塗るんですけど、完全に黒くなっちゃうと、塗った意味あるんぐらい見えなくなりますね。今選ばれてる色って、その各花に対応してるんですか？そうです、そうです。各花ごとに変えてますね。6割ぐらいはこれも黒くなりますかね、多分。それでもこの背景をやるっていうのはなんでなんですか？にじみをやるっていうのって。なんかやっぱ下にちょっと透けててほしいんですよね。細かくて伝わってるかわかんないレベルなんですけど、
なんていうんやろ。こう、例えば、なんか、風景を描いてる、風景の意識で花描いてるときは、この花がもうちょっと向こうにも続いているような、例えば桜とかの花のなんか描いてるときとか、向こうにもうちょっと奥行きあるんですよって感じるのに、花のとこだけバシって描くより、ちょっとふわっと向こうに似た色が滲んでる方が、同じ色に染まった空気が見える気がして、ちょっとこれの場合はちょっと違って、花の香りが広がる感じに描きたくて、この絵は。なんで、香りがちょっとしそうな感じにするのに、岩絵の具だけで描くと、私多分硬くなっちゃって、なんていうの、あんまりいい匂い感が出せなさそうなんで、ちょっと水平絵の具で下地作っとくと、なんか広がりを意識しやすいっていうか、もう自分のちっちゃいこだわりですけど、すごくこれとかっていうのがあるわけではないんですけど、もっと大きい絵いっぱい描きたいっていうのと、私大体一つの画面に一つの花っていうのが多いんで、なんかもっといろんな花が一緒にあるところとかも描いてみたいなとは思ってます。